いやなんていうか、僕は何回後悔すれば気が済むんでしょうかね。はい、悔しいです。はい、今日も京都で、バチクはバチクしてました。はい、ただいま10連勤中です。まだ2日目ですね。まあ、っていうのはどうでもいいんですけど、はい、で、なんで後悔してるかって、まあ、言いますと、はい、本日10月3日、はい、火曜日、東京のね、有明アリーナの方で、韓国の人気歌謡っていうね、歌番組の人気歌謡ライブっていうスペシャルライブが、はい、行われて、いまして、まあ、もう終わったんですけどね。はい、人気歌謡ライブめちゃくちゃ行きたかった。めちゃくちゃ行けばよかった。いや、行けばよかったって、まあそう簡単に行けるもんではないと思うんですけど、自分応募すらしなかったんで、もう応募してね、まあ当選したら、まあそれはもちろん行けるんで、いやー本当になんで応募しなかったんだろうなーって、もうものすごく後悔してます。 で、そのね、本日の人気歌謡ライブに NiziU も出演していて、ものすごく素晴らしいステージを披露したみたいです。 まあ、毎回毎回思ってたんですけど、韓国系のイベントに出た時の NiziU ってなんかすごい覚醒するじゃないですか。 まあ、もちろんね、いつもすごいんですけれども、NiziU は。いやー、でも韓国系のイベントってなると、さらになんかもうパワーアップするっていうか、っていうのも、まあちょっと内容は見てないんですけどね、人気歌謡ライブ。ただTwitter?X?Twitter? まあどっちでもいいですけど。 はい、まあ、バイト中にね、ちょっとちらちら SNS も確認してたんですけど、まあ NiziU が、はい、もうとても、それは素晴らしいステージを披露してたみたいで、いやー本当に行けばよかったなーって、もうバイトしながら、なんで自分は今ここにいるんだって思いながら、もう今日ってバイトしてました。お疲れです。で、ちょっと映像とかは特に出回ってはないんで、まあ、ちょっともうツイッターの情報だけが頼りなんですけど、まあちょっと振り返っていきますか。はい、じゃあまずその陰気画用ライブの、20パートのセトリの方を見ていきたいと思います。まず1曲目が、はい、これね、1曲目から結構びっくりなんですけど、はい、パラダイスの韓国語バージョンですね。はい、いやー来ましたね、パラダイス。 韓国語バージョンは K コンでもやってましたね。はい、なんでそれ以来いいじゃないですかね。自分もとても好きな曲なんで、はい、披露してくれたみたいで嬉しいですね。まあ、韓国デビューも決まって、はい、もうこれから韓国活動するにあたって、やっぱりこういうね、韓国語バージョンの曲もどんどん増えていくんじゃないですかね。はい、で、2曲目が「テイクアピクチャー」ですね。はい、これ定番っすよね。もう「テイクアピクチャー」やんないことがないんじゃないかなってぐらい、もう毎回やってると思うんですけどね。まあでもこれも、はい、やっぱりライブでは盛り上がる曲なんで、はい、現地もすごくね、盛り上がったんじゃないかなと思います。で、パラダイス、テイクアピクチャーときて、3曲目がココナッツですね。はい、まあこれも最近の定番なんじゃないですかね。ココナッツの踊り、もうものすごい揃ってて、はい、ダンスプラクティス動画あるじゃないですか。あれ毎日見てます。これ多分韓国に放送されてんだよね。ココナッツの踊りを、はい、ものすごいシンクロ率の踊りを、はい、現地の韓国の人たちも見て驚いてると思います、今頃。で、4曲目が、まあこれも結構びっくりですね。プリズム。はい。いやー、これもうバチバチな曲できましたね。いや、絶対かっこいいよね、プリズム。いやー、本当にちょっと、本当に今日行った人羨ましいわ。
プリズムやるんだね、うん、で5曲目が一気に雰囲気がありまして、ルックアトミープリズムからね、あの一気に雰囲気変えて、結構可愛い系の曲で来ましたね。絶対可愛いよなどんな衣装を着てたかもわかんないんですけど、まあ、可愛い衣装を着てルックアットミー踊ってんのを想像するだけで、はい、もういけなかったはい、ジュビジュとしてはもう本当にそれだけでも、はい、もう想像するだけで、はい、とっても幸せな気持ちになります行きたかった後悔しててもしょうがないです。今後のイベントもう全部参加するつもりで、今後生きていこうと思います。はい、でね、こっからがサプライズですよ。はい、本日6曲やったんですけど、はい、今5曲紹介しまして、で最後っすよ、なんと JYP のね、NiziU の JYP の大先輩 TWICE の曲をカバーしたみたいです。去年のね、あの K-CON でもナヨンのポップを9人でカバーしてたと思うんですけど、まあ、やっぱりね、あの NiziU がね、あの TWICE のカバーをするとなると、やっぱりもうグッときますよね。まあ TWICE のカバーをしたということで、で何の曲をカバーしたかっていうと、はい、あの TWICE の超人気曲 What is Love ですね。はい、いやー、そうきたかって感じですよねいやー、 What is Love ってさ、多分 TWICE のさ、ミュージックビデオで一番再生されてるんじゃなかったかな。あ、そうですね、7.4 億回再生されてる。もうこれもう TWICE で一番人気な曲なんじゃないかなと思います。自分もあの高校時代ね、 What is Love 毎朝あの電車乗りながら見てましたよ、うん、かわいいなと思いながら、それをね、もう何年前の歌、5年前ぐらいか、5年越しに今全力で応援してる NiziU がカバーしたということで、はい、もうなんかちょっと胸が熱いっすねいやー、まじ本当に動画出回ってないんで、もうどんな感じのステージだったのか全くわかんないですけど、でもなんかツイッターの情報によると、この What is Love のイントロって TWICE って入るじゃないですか。そこがあの NiziU なんで、 NiziU って言ってたみたいですね。いやー、気になるな、どんな感じだったら。あとなんかここに情報の見た感じ、ミーヒさんがセンターだったみたいですね。いや、どの場面でセンターだったのかわかんないですけど、サビなんかな、まあ、それか歌い出しとかはまあわかんないですけど、はい、ミーヒがセンターだったみたいで、ちょっとミーヒーフェンとしては、はい、もう気になってしょうがないですやっぱりね、自分も前まではバンスだったんで、はい、まあ、ゲームNiziUとしては本当にこの NiziU、TWICE っていう組み合わせは本当に興奮します。自分と同じ美女の方も多いんじゃないかなと思うんですよね。もしかするとね、あのこの人気歌謡ライブっていうか、この人気歌謡っていう番組もなんか結構披露したステージのアーカイブ残してくれてるんで、 YouTube で、まあ、もしかすると何日後かにまた動画で YouTube でまた投稿してくれるかもしれないですけど、はい、期待してますまあね、本当に行くべきだったね、人気がよライブ、有明アリーナしな、全然行ける距離だったんでね。いやー、もう何回も何回も後悔してますね。まあ、今後の予定としてはバズーリズムライブが次ありますね。これも自分行きます。はい、であとは MTV VMAJ、ごめんなさい、ちょっとよく、まあ、このライブに関してはあんまり詳しいことは分かんないですけど、まあ、これもまたイベント系で NiziU が出演するんで、はい、また素晴らしいステージを見せてくれるんじゃないでしょうか。で、あとね、これあの NiziU の出演が決まっている KBS 歌謡祭 のミュージックバンクグローバルフェスティバル2023 の, あのベルーナドーム開催の、はい、まあ、またこれ韓国のイベントですね。はい、ものすごいイベントです。
もう今発表されてるあのアーティスト、出演が決まってるアーティストを見てみても、はい、ものすごいメンツですよ。このメンツの中に20がいるって、いやもう本当にすごいことですよ。これあの応募したんで、はい、今週だったかな当落が。まあ多分倍率でものすごいことになってると思うんで、まあ、当たったら奇跡ですねこれも。ということで、まあ、陰気概要ライブ、とっても素晴らしいステージだったみたいで、はい、まあ、行った美人の方がただただ羨ましいって思いました。ということでね、この前の動画から引き続きちょっと緊急動画だったんですけどこれも緊急動画でいいんですかね、はい、うち今学校がお休みなんで結構動画編集する時間もあって、まあ、どんどん動画も上げれそうなんで、まあ、随時また韓国デビュー関連のことだったりね、こういうイベント系のことだったり、まあ、情報を追って動画だとして出していければいいかなと思います。じゃあ皆さんも自分と同じで後悔しないように、はい、まあ、お金にね、まあ、お財布と相談してまあこういうライブに参加してみてください。じゃあ今回は焼け酒でも飲んで僕は寝ます。じゃあ、はい、ただいま10連勤、明日は10連勤の3日目です。また20に会うためにバイト頑張ります。はい、後ろのね和義君も、はい、僕のことをしてくれてます。はい、頑張れドラゴンズ、ありがとう。